ちゃん、こんにちは。ベスト YouTuber のヒロミックスです。なんかこの入り方がナチュラルでいいっていうコメントがあったので、今回もこんな感じで入ってみました。今日はですね、メイクではございません、ファッションデーでございます。イエーイ。憧れのブランドさんとかの洋服を購入させていただきましたので、そちらをご紹介して試着もしたいと思います。はい、よろしかったらご覧になってみてください。それではどうぞ。はい、ということで始めていこうと思うんですけれども、まずはですね、 H&M さんからご購入させていただきました。全てですねセール品でございます。もうセールでちょっとね買わせていただきました。H&M に登録されてる方はダイレクトメールとか来てると思うんですけれども、この間セールされてたと思うんですが、その時にですねたくさん購入させていただきました。はい、まずですね、はい、いきなり靴でございます。こういった靴が私持ってなくって、スニーカーとまでは言わないですけど、なんかペタ靴が多いんですよね。ヒールじゃなくてペタ靴が多い。はい、そんな中で、まあ、ちょっとね、まあ、これくらいのヒールなんで、まあ、これくらいいけるかなと。あとここがちょっと細いんで、なんだろう、溝にガホッとこう入っちゃうタイプのやつですね。だから猫ちゃんとかワンちゃんみたいに溝蓋を避けながら歩かないといけないといけない靴でございます。はい、でこちらが購入させていただきました。料金の方はテロップで入れさせていただきますので、よかったらご参考までに、もし在庫が残ってたら参考になるかなって感じなんですけど、まあこちら靴ですね。で先っちょがこう結構とんがってるんで、私ね足の横幅が大きいんですよ。3E とか 4E とかいうやつで、なので25を買わせていただきました。通常だと 24.5 なんですけど、ちょっともしかしたら入んないかもなと思って、一つ上のサイズ25センチを買わせていただきました。こちら後でちょっと一緒にファッションショーしましょうね。はい、ファッションショー、はい、シュールな背景のファッションショーいきます。で続いてがじゃじゃん、まだ袋から出してないんですけど、シャツをね購入させていただきました。はい、こういったシャツでございます。じゃじゃーん、白でちょっとこうストライプの柄が入ってます。でこう見ての通り透けるんで、中にインナーを着て羽織るみたいな感じですね。はい、そういった感じで着させていただこうかなと思う。でもう一応ね長袖です。もう秋物とまでは言わないけど、まあ、秋口にちょっと羽織るようにちょっと購入してみました。これもですねちょっとオーバーサイズで着たかったんで L サイズを購入しました。ヒロミックスさん L でしょって今思ったかもしれないですけど、ちょっと着てみないと分かんない。 H&M に関しては海外ブランドなんで、サイズがちょっとね微妙なんですよね。 L でもすごい大きい時あれば、M でもちょうどいい時もあるし、なんかいろいろなんで、多分ねこれはね L でもしかしたらちょうどいいかもしれないですね。オーバーサイズで着れないかもしれない。はい、そういったシャツでございました。はい、続きましてこちらをね購入させていただきました。これなんだかわかりますか？こんなのさ着ないでしょと思うでしょ。着ないかもしれない。チューブトップですね。この胸のあたりだけ隠すっていうか胸のあたりだけ着るチューブトップみたいなやつですね。はい、これはなんで買ったかというと、結構こうキャミソールとかなんかこう透け感のあるものを着るときにちょっと着ようかなと思っているところ。ただこれ着て透け感があるとお腹が見えちゃうんで、その辺は調整しながらなんかちょっと着させてもらおうかなと思って購入していました。でサイズが ML っていうのを購入したんですけど、ちょっとね大きかったかもしれないですね。私のお胸はそんなに大きくないので、ちょっと大きかったかもしれない。一応ねこういったものをね購入しました。これはねちょっと試着するかどうかわかんないんですけど、後から出てくる商品によってちょっと試着するかどうかわかんないですけど、一応こういったものを購入しました。
して続いてなんですけど、 H&M で小物をね購入させていただきました。はい、なんだと思います？シュシュなんですけど、これリボンがついたシュシュですね。はい、ビロンビロンとここで髪の毛を結んで、リボンが垂れ下がるみたいな感じのシュシュです。ちょっとね可愛かったんで購入してみました。これもね結構ねお値段お安かったんですよね。なんでこちらを購入させていただきました。まあ動画の時は前向いてるんで、これがこうつけてるかどうかなんてわからないかもしれないんですけど、ちょっとね柄もほらレトロチックでちょっと可愛かったんで購入してみました。はい、これこそ衝動買いですね。はい、ありがとうございます。で、ね、はい、ベルトをね購入しました。私ねベルトね持ってなかったんですよね。なんかね持ってたって言ってもなんかもう全然つけないからボロボロになっちゃったりとか使い物にならなかったんで、ちょっとね購入してみた。これがね結構おしゃれで、ここにこう入れて、ここにねバックルがついてるんですよ。こういったで、ちょっとほらな何かなんだろうって感じじゃん。なんかほら例えばさ、ほらシャネルっぽいとかさ、エルメスっぽいとかさ、なんかちょっと真似したみたいなバックルだったら嫌だなと思ったけど、これだとさ何が何だか分かんないバックルだから、まあ、とりあえずなんかおしゃれとして使えるかなと思って購入してみた。はい、こちらもベルトですね。はい、購入してみました。で続いてがパンツをね購入しました。はい、こういったパンツ、これはね完全お仕事着です。お仕事着で購入しました。普通のきれいめに着れるやつで、センタープリーツで、ここにねセンタープリーツできれいめに着れる。でちょっとね丈が長いんですよ。なんで なんだろう、きっちりスーツ着てますみたいじゃなくて、ちょっとこうラフな感じで着ることができるんで、ちょっとね購入してみました。はい、これも後でファッションショーしましょう。ですね、42サイズ、L サイズだったと思います。はい、はい、ちょっとねどんな感じか後で着てみたいと思います。はい、ということで H&M さんは以上です。はい、結構購入したかなと思ったんですけど、結構セールだったんでそんなにねかかってないと思う。はい、で近くに300円キーツがあるんですけど、私ねキャップが欲しくって、キャップをね購入しました。こういうやつ良くない？何に使うのって感じなんだけど、ここね R って書いてあるのね。なんで R なのっていう感じなんだけど、 R しかなかったんだよね。だからこれでなんかこう今更だけど紫外線防止でお出かけする時とか、髪の毛をこう垂らす時とかにこれつけるとかっこいいかなと思って、キャップが欲しくてずっと探してたんだけど300円キーツのところにあったんでちょっと購入してみました。まあ、300円だから、まあ、失敗してもいいかなってちょっと思いながらちょっと購入 してみたんですけれども、似合ってます？どうだろう分かんないけど、あんまりこう変に被るとなんか釣りしてる人みたいな感じになるんで、ちょっとかっこよく決めてファッションショーできるようにします。はい、これが一応300円キーズですね。そして私といえば何ですか？はい、そうです、ブージュルードです。私ブージュルードを広めたいなんですけれども、ブージュルードさんでまたまたこう洋服を購入させていただきました。もうね秋に入ってきてるからね、結構可愛いのもあるし、まあ、夏物のセールとかいうのもあったんでちょっとねいろいろ購入してみた。はい、まずはねこちら、じゃじゃーん、かわいいでしょ。はい、チャオって書いてあるのかな、チャオだよね。はい、これめっちゃかわいいと思って、ここのね色がねいろいろあったんだけど、ピンクとかもあったけどグリーンがね一番かわいいと思って購入してみたの。はい、こんな感じです。な高さ的にはね結構オーバーサイズで着れるんで、多分これとキャップとかだったらかっこいいんじゃない、こうやってね。どうだろう、ちょっと後で着てみますね。これめっちゃ可愛いと思って購入してみました、チャオってことで。はい、そしてじゃじゃーん、これはねもうね可愛いのね一言もう何も文句はない。一応半袖で
透け感がちょっとあるんですよね。透けかなり透けます、はい、だから完全下にインナーを着て上から羽織るみたいな感じ の, あのワンピースって言ったらいいのかな。ただ真ん中でベラベラっとこう開くことができるんで、まあ羽織みたいな感じで、一つポイントは後ろがねこういった感じで、あの網目でこうなんかこういう感じになってるのよ。これめっちゃ可愛いと思ってもう即買いでした、はい、これもセールだったし即で決めましたね。ありがとうございますはい、そういったものでございます。あ、ポケットがついてるっぽいね。ポケットがついてますね。でもこういうのはねポケットね入れない方がいいんだよ、あのボコってなっちゃうから。ただあの飾りとしてつけてくださってるのかわかんないけど、はい、そういったあの薄手のキャミソールみたいな、キャミソールじゃないワンピースみたいなものでございます。この色も可愛い、めっちゃね。そしてブージュルードさんまだあります。はい、こんだけあるの、ちょっと待ってね。はい、まずパンツからいきます。じゃん、可愛いでしょこのさ、何この何柄っていうの、なんとかっていうよね。ちょっとあの幾何学的な感じの、ちょっと幻想的な、なんか湖の表面を表しましたみたいな感じのパンツなんですけど、結構ほらあの太め幅広で着ることができる。で、あのゴトゴトプリーツですねゴトゴトプリーツでこんな感じの、はい、裾でございます。このでウエストはゴム、はい、ポケットもある、いいじゃないですか。これをね購入させていただきました。はい、これが38サイズか、うん、L サイズですね。入るかなと思った。今ここまで広がるから入るでしょう。ちょっと後で試着してみたいと思います。じゃじゃん、はい、なんとも知れないカットソーと思うでしょう。でも結構ねいろいろね細工あるんですよ。なんか肩のところがなんかこんな感じで、なんかちょっとこうなんかなんだろう、このちょっとチラってこうなんかおしゃれな何かがついてるんですよ。なんか普通の肩じゃない、こう手を入れると分かると思うんですけど、普通の型じゃないんですよね、はい、こういう感じの T シャツですね。生地はね、ほんと綿、コットン100じゃないかな、綿ですね、綿100ですね。でこれ今見たけど、バグだねバグだった。でもね、可愛い、可愛いと思いますよ、はい、これをね、購入させていただきました、はい。これと、やっぱネットで買うとね、バブとか混ざってくるからね。次もね、これもね、バブだと思うんですよ。これが、バブですね。はい。今流行ってるじゃん、こういうの。ほら、なんかなんていうの、短い、ベストみたいなやつ。なんかここまでしかないベストみたいなやつ。これね、欲しかったんですよ。で、これが網目状になってて、はい、こういう感じで網目になってます。こんな感じ、わかる？こんな感じですね。だから下のやつが透けて見せることができるような、そんな感じの、なんて言うんだろうね、これなん、よかったら教えてくださいなんて言うんだろう、うん、なんかベストですね、ショートベスト、ショート丈ベストでございます。これもね、こう安かった、900円ぐらいだった、これ、はい、ありがとうございます。そしてこれはね、完全ね、もう冬、秋冬用に着ようかなと思って購入しました。なんかちょっとだけウォーリーを探せっぽくなってるんですけど、こういったかなりオーバーサイズの、ロングの T シャツですね。で、袖がこんな感じでパフスリーブっていうのかな、パフスリーブっていうの、この袖口がこうなってるのも。で、袖口のところがちょっとだけこうモコってなった感じのカットソーですね。はい、ボートネックのカットソー、こちらもね購入してみました。かなりオーバーサイズなんで、楽に着れるかなと思ってます。はい、ちょっと合わせてみたいと思います。そしてブージュルードはこれで最後かな、はい、じゃーんなんとも知れないシャツカットソーですね。これもね、お仕事で着ようかなと思って購入させていただきました。はい、もう今の季節にもってこいですね。で、一応ね、セーターの類になるんですけど、ちょっとわかるかな、なんかちょっとほら涼しげなセーター、サマーセーターというの、なんかそんな感じのセーターです。
だから汗をかいても大丈夫みたいな、そんな感じのやつです。で、Vネックという感じのセーターを購入させていただきました。これもさっきのパンツにこれを着てなんかジャケット羽織ったらさ、なんかちょっとかっこよくなるかなと思って購入させていただきました。はい、これでブジュルードは以上ですね。はい、そしてここからですよ皆さん、見どころは見どころはここからなんですよ。はい、じゃじゃーん、スナイデルスナイデルさんの洋服を購入しちゃいました。私憧れだったんですよ、スナイデルの洋服買うの。はい、そしたらですね、スナイデルさんの洋服を紹介していこうと思うんですけど、スナイデルさん何年で手を出しなかったかというと、まずね、ちょっとお値段がね、お高いんですよ。なんでちょっとね、引け目を感じてたんですけど、この間セールでお誕生日好きだったんで、お誕生日のセールもあって、お誕生日の値引きもあったし、なんかね、3日間だけ限定で1000円引きみたいなやつがあったんですよ。だから今がチャンスかなと思って、ちょっとね、買えるものだけ買いました。はい、そしたらね、これめっちゃ可愛い、出しますね。あとね、スナイデルってちょっとね、サイズが小さめなんですよね。小柄さん向きのお洋服、痩せてる人用の洋服なんかね、が多いんですよ。だから私みたいな体型がちょっと着れるかどうか微妙なんですけど、まあ、ギリ着れるかもしれないっていう類のやつを購入していました。一応こんなやつ、なんかちょっとよくわかんないでしょ、この画面じゃわかんないよね。後でファッションショーするからちょっと待っててね。こういう感じのお洋服なんですよ。めっちゃ可愛くない？なんかね、ひらひらがいっぱいついてて、もうなんかもうなんとも言いようがない可愛らしさ。こんなのさ、でここはスタンドネックになってて、ボタンはここまでしかないから、ここはこうペロペロってこんな感じか、こういう感じですね。はい、思ったけどハンガーにつけてくれるんだね、嬉しい、嬉しいよ。背中もこうやってこういう感じになってますね。はい、こういったものを購入しました。めっちゃ可愛いよね、やばい、初めて買ったからね、スナイデル。はい、私といえばヘアバンドなんですけど、可愛いヘアバンドがあったからね、購入してみた。あ、可愛くない？なんかね、なんか使えそうだなと思って購入してみました。ハンドメイドって書いてあるよ、やば、本当にすごい。こういったここがね、ぷくぷくした感じのカチューシャですね、こちらを購入させていただきました。まあ、冬の方がいいかもね。うん、まあ、時々登場すると思うので、ちょっと楽しみに待っててください。すごい、ここにスナイデルっていうタグがついてるの、かわいいね。いや、素晴らしいわちょっとテンション上がるね。そして続いてがですね、こちらでございます。はい、またなんかウォーリーを探せチックな、なんかもわれしそうな感じなんですけど、ね、スナイデルさんの洋服ってこうね、こうここがパフってしてるパフスリーブがね、結構ね多いんですけど、その類のものですね。はい、肩のところがちょっとパフってしてるんで、私にも入るんじゃないかなと思って購入しては見たものの、ちょっと入るかな、わかんないけど、でここが結構伸びるんで、ちょっと微妙かな、ちょっと着てみないとわかんないね。一応ね、こんな感じで、襟がね、ほらこういう風な感じで、こういう感じのちょっとおしゃれな感じになってて、後ろは、はい、まあ、丸襟っていうか、こういう感じですね。はい、で腰のところがね、シュッてなってるんですよ。だからボディラインがちょっとね、見えちゃう感じになるかなって感じで、丈もちょっと微妙に短めかもしれないんで、小柄さんだったらいいかもしれないけど、私みたいな感じだと、もしかしたらお腹出ちゃうかもしれないけど、ちょっと着てみますね。後でファッションショーしますね。はい、そして最後なんですけど、じゃじゃん、これで完全入る、これもね、可愛いと思って購入しました。なんかオーバーサイズの何セーター、完全セーターです、これ。もう
セーターです、はい、セーターのベストですね。なんかブージュルーズでもさ似たようなベストを去年買ったと思うんですけど、今年はスナイデルさんでちょっと買わせていただきました。ほんと完全ベスト、普通のベスト、でも可愛いなと思って、なんかのポイントになるじゃんこういうのってさ、ね、だからね購入してみました。可愛い、なんかいろいろこう色があったんですけど、だからこの色がなんかちょっと可愛いよね。なんか一般的でさ、どこにも干渉しないようなカラーなんでいいかなと思って。あと問題は白だから、もうスパゲティ食べるときは着ないっていう、そういうね掟を作ってこちらを着るような感じになるかなというふうに思います。はい、はい、ということで今ダダダッと駆け足でご紹介して参ったんですけれども以上でございます。もう私今日伝えたかったことはスナイデルの洋服を変えたっていうね、神様ありがとうって感じ。もうほんとセールのありがたさをねもう身に染みて感じました。もうセールだから変えたって感じ。普通だったらもうこれ何万円の世界なんですよねでもねお安くで購入できたんでよかったなと思います。はい、そしたらファッションショーへゴー。
ッションショーを行ったわけなんですけれども、いかがだったでしょうか。まあ、光の具合とかちょっとね、まだまだ甘々なところがあるので、うまく色の表現とかはできなかったかもしれないですけど、洋服の形は映ったんじゃないかなと思ってます。また編集画面見てみないと分かんないんですけど、まあ、あれだけの洋服をファッションショーしたのは初めてだったんで、本人的には楽しかったです本人的にはね、はい。なので皆さん、声優の告知はですね、見逃さないようにしましょう。いい洋服がね、結構ね買えますんで、はい、よかったらセールって出てたらなるべく覗くようにしましょうまあちょっとあれだけど、誘惑だけどね、それに打ち勝つ力っていうのも必要なのかもしれないですけど、はい。ということで、本日はファッションデーでございました。いかがだったでしょうか。もう在庫なかったりとかするやつもあるかもしれないので、参考になるかわからないですけど、まあ、少しでも楽しんでいただけたら嬉しいかなと思います。はい、というわけで最後までご視聴いただきましてありがとうございます。もしよろしければグッドボタンやチャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。